ついて話を聞いていくのが、もちろん重ねに触れていくとは思うんですけど、直子さんのこのパーソナル部分って、インスタの、動画で語られていたやつもあったじゃないですか。ああいう部分もすごく興味深いというか、話を聞いてみたいですよね。ありがとうございます。もともとあれですよね、科学系というか理系というか。そうなんですよ。今の仕事ずっとしてるわけじゃないんで、確かになんかちょっとなんで今そんなことやってるのっていうふうになる人もいるかもしれないです。なんでも。もともと分析だとか、そういうのをやってたんでしたっけ？いや、分析っていうよりも遺伝子研究には関わってはいたんですけど、分析っていうよりもどっちかって言ったら、始まってます。一応録画してます。で、僕チラチラ見てますけども、撮れてるかなどうかなって見てるだけなので気にしないでくださいね。遺伝子の近くでいいですか？なんかどっちかって言ったらなんか設計をする方というか、ゲノム設計をするために、作るその前段階に作るものがあるんですけど、それを作る先生の元について実動してた方っていうか、だってこういうゴーグルして白衣してこうやってスポイトみたいなやつやってたんですよね。ゴーグルはしてなかったですね。なんか今の感じから全然違うというか真逆な感じのイメージがあって。そうですね。なんか今どっちかって言ったらなんかオーガニックだったり自然派だったりとか、なるべくナチュラルな生き方をっていうふうに今は思ってるんですけど、対極とは言わないですけど、科学的なものだったり、最先端の技術だったりとか、人が開発して最新のものをいかに世の中に提供するかとか、なんかそういう方にいましたね。その時の自分が今の自分を見たとしたら、どんな感じになるんですかね。びっくりしてると思います。もっとドライで、はい次次みたいな感じだったんですか？いや、パーソナルの部分は多分あんまり変わってないんですけど、それこそエプロンだったものが白衣だったりとか、使っているものが生身のお野菜よりも試薬だったりとか、するところで、もっとなんか命をそのものを感じるっていうよりも、もっと加工されたり精製度が高かったりとか、人が生み出した何か、自然そのものよりも人がもっと発展させた何かに触れることの方が多かったですね。その道に行きたいと思って行ったんですか？いや、もともとはそういう道に行こうと思っていたわけでもなくて、そうなので科学者っていうか遺伝子組み換えの仕事に携わるようなところに入るのも自分にとっては結構不思議な、なんかこんな世界に関わることになるとはみたいな、そういうなんかドアを開けた感じだったんですけど、そこからまたこういうふうに今の自分になるとも思ってなかったです。そうなんですね。もともと学生さんの時はどんな子だったんですか？部活とかやってました？サークルとか。やってました。何部だったんでしたっけ？そうですね。小さい頃はそれこそ中学校の時、高校の時がバスケ部だったんですよ。そう言ってた。そうですよね。バスケ部だったんですけど、でも小学校の後半ぐらいから中学校1年生になるぐらいに難病が分かったので。部活はバスケ部だったんですけど、プレイヤーになるべく練習してたのをやめてマネージャーになって、そこからはずっと部活はバスケ部の女子バスケット部のマネージャーでしたね。他の動画でも語ってることだと思うので重複するとは思うんですけど、その難病って改めて聞いてもいいですか？大丈夫です。私が今持っているっていうかあるのは腎臓の病気で IgA 腎症っていう病気になります。それがあると何がダメ、生活の中でどんな支障があるんです？
そうですね、実際、体の中でこう起こる自分の体感としては、例えば疲れやすかったりとか、あとだるくなりやすかったりとか、むくみやすかったりとか、次の日起きてもなんかこう体が重いなみたいな感じが残りやすい、あとエネルギーが低下しやすいとかっていうのもあったりするんですけど、それは何で起こるかっていうと、腎臓ってその体の中のこう血液をざるでこうこしてくれて、いらないものはいらないもので受けて、いるものだけまた通して体内に返してくれるっていう、そういう役割をしてるんですけど、そのざるでこしたものの、つまり体にとっていらないものですよね。それを集めて、大便だったり小便だったりにこう出していってくれるんですけど、そのざるの網目が壊れていくというか、穴が開いてしまう、そういう病気なので、例えばアンモニアだったりとか乳酸だったり尿酸だったり、その体にとっていらないものもざるのその開いちゃった穴を通してまた体内に戻っていってしまうので、体の中にちょっとあるとしんどいなって思うものが残ったままになりやすいっていうか、そういう病気です。なんかそういうののアプローチって自然の、ものもあれば科学的なものもあるじゃないですか。なんかでそういう自分の体のことを知るためにそういう研究だとかに行ったっていうのもあったりします？いや、研究はね本当に全然関係なくて、もともとはそのIgA 腎症になった時に、それこそ20歳まで生きれるかどうかわからないっていうふうに言われたので、それが12歳13歳の時だったんですけど、それこそ20歳まで生きれるかどうかわからないんだったら受験する意味あるのかなとか、はいはい、なるほど、将来何になるかこうそろそろ決めなさいとか言われても、いや生きてないかもしれないしと思って、なのでなんかそういういわゆる夢を描くみたいなことが全然できなかったんですけど、その腎臓の病気って食の管理がすごく大事になってくるんですね。で難病で薬も効かないし治療法もないので、今の状態を程よく保つっていうことが最大のできることだったので、その食事療法を学んで今の状態を温存するっていうことが唯一できることだったのもあって、じゃあ食事を学ばなければならない、じゃあその自分の経験を生かして学んだことと経験でお役に立てるんだったらと思って管理栄養士になろうって思ったのが、初め食の世界今イコール仕事にしようと思ったっていうなんか一つのきっかけでした。そうなんですね。はい。ちょっと遡っちゃって申し訳ないんですけど、なんでそれが分かったんですか？そういう病気だった。そうですね、それが分かったのは、小さい時からどっちかというと体が弱い子供ではあって、喘息もあったりとかしたんですけど、でも普通にそれ以外は元気に来てたと思うんですけど、小学校の3年生とか4年生ぐらいから、学校ってなんか、年に1回、健康診断みたいなやってくれるじゃないですか。でその時に尿検査もあって、でそれでなんか毎年引っかかってたんですよね。鮮血とかがちょっと出ていてちょっと多いすぎるので、ただ成長過程に起こっていることかもしれないから様子を見ましょうということで、3年生4年生5年生って見てもやっぱり一向にでも治らないで、むしろちょっとプラスが増えていくみたいな感じだったので、一回ちゃんと調べてもらった方がいいねっていうことで大学病院に入院をして腎生検っていう検査をしたらこれは病気ですねっていうのが分かったっていう。なんかその思春期真っ只中じゃないですか、12、13歳ぐらいそうですね、まさにその時に、20歳まで生きられるかどうか分からないって言われたら、とりあえずなんかよく分からないポエム書いたりとかしますよね。確かになんか本当になんか世界がまだまだ狭い子供のね時代だったんで、本当になんか衝撃でしたね。なんか笑い話的な感じで聞いちゃってますけど、すいません。いや全然大丈夫です。多分、普通のインタビュー的なやつだと、じゃあそれを重ねで改善したんですねみたいな話で持っていくんですけど、持っていかなくてもいいですか？全然大丈夫です。その時のメンタルというか、その13歳ぐらいから20歳ぐらいまでの7年間、何を感じてたんですか？
まずはやっぱ本当に周りの子たちと全然話が合わなくなってしまって、でそれこそ12歳13歳ってなんか部活が楽しくなってきたりとか、初めて好きな人ができたりとか、将来これやろうと思ったりとか、なんかそういう自分のなんかワクワクが育っていく、なんかそういう時代だと思うんですけど、その子供をしてた時から体もちょっと大人になり、なんか何がやりたいかがつかみ始めたとかね、そういう頃だったりすると思うんですけど、その20歳まで生きれるかどうかがわからないっていうところで、まず本当になんか無条件にワクワクが広げられなくなってしまったので、まずはどうやって生きていくかっていうことと、自分が今生きてる意味って何なんだろうっていうのをすごい考えるようになりましたね。なのでそれまでも親の影響で本はすごく好きだったんですけど、もともと。でもなんか周りの人に、それこそ同級生に聞いても大人に聞いても、なんで生まれてきたんだと思うとか、生まれてきたからには何か役割があるんだろうかとか、でも20歳までに死ぬかもしれなかったら、なんかそもそも生まれてきた意味はあるんだろうかとか、そういうなんか言うたら全問答じゃないですけど、そういう話をしてもなんか思った以上の返事を返してくれる相手っていうのがちょっと周りには見つからなかったので、その時住んでいた市の図書館に通って、本当に哲学書だったり、なんか小説もそうですし、科学的な本からもうなんかいろんな本を、なんかもうタイトルとか中身を見て読もうと思ったものを読んで、なんか人はなぜ生きるのかとか、なんかそういうのとか、本当になんか医学書とかも読んだし、片っ端から読んで、なんかなぜ人は生きるのか、何のために生きるのか、何のために生まれてきたのかとかっていうのをすっごい、その12、3歳ぐらいから20歳ぐらいの間に追ってましたね。その時にはまだ食事法だとかそういうのは全然全然ですよね。全然好きなものを好きなように食べてました。ただタンパク質とか塩分は制限しないといけなかったので、親が作ってくれた食事を中心に、あとは食べたいおやつは食べるみたいな感じだったんですけど、今みたいなそういう知識とかも全然なく、で今でこそスマホだったりパソコンでね検索して調べられると思うんですけど、そういうのもなかったので、なんか腎臓病とかについても食事療法についても図書館にある本と、そのお医者さんに聞いて読んどいた方がいいよって言われた本を読むぐらいで、それ以外の視点を得るっていうことはなかったですね。普通に今現在の直子さんを見て、パッと見てなんか体調ご病気ですかみたいな気づく人はいないわけじゃないですか。多分みんな元気だねってむしろ言われますね。それがでも一時は20歳ぐらいまで生きれるかどうかわからないって言われて、そこから今何年後かわからないですけども、40です健康っていうか元気に生きてるわけですよね。これはなんでそれがクリアできたんですか、20歳の壁というのを。そうですね、まずは本当に親に感謝ですよね。そうやって生き延びれるように、私が気が付かないところでもすごく気を使ってしてくれてたと思いますし、守ってくれてたと思います。でもそこからは大学に行って、それこそ栄養士になるべく勉強はして、でその医療の世界で言ったらお医者さんだったりで管理栄養士だったり薬剤師だったり看護師さんだったり、つまり病院に関わる医療に関わるような人たちがその健康のヒエラルキーって言ったらいいんですけど、そのなんか世界では知識の面でも経験の面でもトップを担うことによって社会にいいものを還元する人たちだと思ってたので、そこの中で学んだら言うたら医療だったり生きていくことだったり健康の一番大事なところをなんか学べると思って学んでいったんですけど、大学で学んでいる時は自分は本当に役に立つことを勉強にしてるんだと思って、すごく情熱があって、これを身につけることによって自分の経験も踏まえたことをこれからたくさんの人に還元っていうか役に立てていこうと思って、今病気の方にも、あと病気になる前の方にも
なんかお伝えをしていこうと思ってすごいなんか情熱に燃えた学生だったんですけど、実際そこから卒業してで1年研究職のちょっと補助員みたいなのをした後1年病院で働くんですけど、実際の現場で働いてみたら実際その入院しておられる方たちは私が思ってたのとはだいぶ様子が違ったんですね。そうなんですね。なんか例えばがんであったり心臓病であったり高血圧であったり、いろんな病気の方が入っていらっしゃって、どっちかといったら慢性病の人が入っていらっしゃる病棟が主の、病院だったんですけど、なんか自分のその生きてることに真摯に向き合って治そうっていうよりも、もうこうなってしまったんやからしょうがないわとか、とりあえず薬飲んどいたらええんやろ、先生薬剤師さんの言うことを聞くからもう言うこと聞くからとりあえず言ってその通りにするから、つまり自分では考えないとか、保険が下りればいいからその期間が終わったら私出ていくからもう余計なこと言わんといてとか、でそのお食事も管理栄養士とか、調理師がちゃんと栄養も計算したりとか、材料もその予算の中でなるべくいいようにして愛情込めて作ってはするんですけど、もともとその慢性病になる方って、例えばお酒がとても好きだったり甘いものとかスナック類がすごく好きだったりとか、生活のそのスタイル自体を何かが多すぎる少なすぎるから変えていく必要があるけれども、何かがたまりすぎてその病気になってしまった人っていうのがすごく多いんですけど、そこを見直すつもりがないなって思われるやり取りから感じる人がすごく多かったので、あれ私ここでは思ったいいようっていうか、それがこうできないっていう壁をすごいぶち当たって感じましたね。そう思ってた医療っていうのは、じゃあもっとより良い生活になるためにはとか、より健康であるためにはみたいなことを一緒に考えていくみたいなのが理想的だったんですかね。そうですね。ご自身が自分の意思で自分の人生を生きるっていうことにスイッチを入れるというか、自分のその生きるこの心と体に自分にちゃんと責任を持つというか、愛情と覚悟を持って向き合うっていうことをするところに立ち会いたいなって思ってたんですけど、そこはお金を払って自分より偉い権威だったりとかそこに任せてしまって、自分は好きな生活をするからもう言うことを言ってその通りにするから、薬飲むから何を何グラムを守るからもうとりあえず言って私はそこは見ないみたいな、そういう姿勢をすごい目の当たりにしてしまって、私はこういう人たちにこう変えようというか、私が関わり方を変えることによって変わる方もいらっしゃるのかなと思ってやってはみたんですけど、なかなか響かず、ここではないかもしれないって言って、その時にすごく思いましたね。結構生きてる前提が違ったりしますよね。確かに普通の人って健康がベースにあって、たまたま今お腹痛いんだとか、たまたま病気なんだ、でこれは先生の言う通りしていたら治療を受ければ治って元通りになるんだっていう前提で生きてますよね。なるほど、そうか。直子さんの場合はもう13歳2、3歳ぐらいの時から真逆の健康であるためにはどうすればいいんだろうかとか、生きるためにはどうすればいいんだろうかとか、しかも生きる意味は何だろうかとかっていうのを考えているので、考え方の思考が結構逆からですよね。確かに本当だ、その時点で違ってたのかいや気がつきませんでした。でもそうかもしれないな。そうご自身が今命があるっていうことがこんなに当たり前じゃないのに、なんで大事にしようって思わないんだろうっていうところがすごく歯がゆくって、その時22、3とかだったんですけど、20歳まで生きれるかどうかわからないっていう自分があと何年生きれるかわからないっていう立場でこれを伝えてるっていうのが、管理栄養士なのでそういうことを毎回持ち出しては言わない方がいいだろうなと思って患者さんには一切そういうことは言ったことはなかったんですけど、自分が今日当たり前にこう生きているっていうことをすごい当たり前に思ってるというか、存在にしてるって言ったら変だけども、もっと大事にしてほしいっていう思いがすごくあって。
て、なんかそこ会話してても全然噛み合わなかったです、そういえば。そこってなんかその命を大事にするとか命をかみしめるだとか大切に生きるってすごく表現が雑かもなんですけど贅沢な生き方ですよね。ああ、そうかもしれないですね。というのをなんか僕の中では今贅沢っていう表現がちょっと雑だな。どっちかというとそのなんだろうな、大切に扱わなきゃいけないっていうことに気づけるか気づけないかってめちゃめちゃ違うじゃないですか。そうですね。例えばそのカロリーとして考えればどこで何食べても別にいいわけで、でもこの食事の時間をより良いものにするためにはどうすればいいかって考えると美味しいものだったりだとか健康にいいものだったりだとかっていう選択肢がそっちに行くわけですよね。そうですね。それってなんか考えられない人にとっては考えも及ばない世界だったりするし、そう考えるとだから贅沢という表現が合ってるかどうかわからないですけど貴重な時間ですよね。なんか、感じるものは違うと思いますね。多分そこでそういうふうになんかはてなって思わなかったら、もしかしたら私もその食事に関して例えばその人参一本をどんな種がどんな環境で育ち、その土はどういう土だったのかで、育てる方がどんな風に育てられたのかとかって、そういうことは多分あんまり思いが至らず、その人参1本が何グラムで、栄養が何キロカロリーでカロテンがどれぐらいあってとか、なんかそっちに重きを置いてたかもしれないですね。なんか自分の話になっちゃうんですけど、僕もともと個人サロンを経営していて、はい、最初はリフレクソロジーという足裏マッサージ系だったんですね。そこからそれだけだとお仕事としてうまくいかないっていうのが分かってエステを取り入れ始めたんですよ。そうだったんですね。だからフェイシャルエステだとこうやってたんですね。はい、流れてたの中ですごい多彩でフェイシャルエステだけでもやっぱり単価が取れないので、その時に通ってたビジネススクールとかエステの先生とかと相談をして送信メニューを入れたんですよ。そうだったんですか。ダイエット的なメニューを。でそれは健康管理というかその食事の、その時はもう頭が何も分かってなかったので食事制限的なことを話をしたのと、あとはこうセルライトほぐしみたいな感じで、いわゆるほんと十何年前の施術なので、そんな感じでやってたんです。でそこの中でかなりこうふくよかなマダムがお客さんとしていらっしゃって、で何食べてるんですかねみたいな話を聞くと、とにかく炊きたてのご飯が大好きなんですみたいな。美味しいですね。それは美味しい。で食べちゃダメと思うんですけど、炊きたてのピーって音が鳴ると食べなきゃってなるんですみたいな方がいらっしゃってでそうなんですね、じゃあそれ1回に減らしましょうかみたいな話をしていたんです。その方になんかこうえらく気に入っていただいて、でなんか回数券買ってもらったりだとかご家族も紹介していただいたりだとか、いろんなことを本当に月に30何万使ってくださった時があったんですよ。でちょっとしたお祝い事があって、じゃあ何かお祝いをプレゼントさせていただければと思うので、何か美味しい食事だとかプレゼントさせていただきましょうかみたいな話をしたところ、ちょっとこうおしゃれなレストランで食べたいというご要望をいただいて、そこを予約して2人で食べに行ったんですよ。そうだったんですね。すごく上品なお店ですごく美味しいシャンパンとみたいな感じでさせていただいたんですけど、素材の味がすごい丁寧なお店だったんです。こういう透明な塊のみたいなこう崩していくとすごい味がすごく透明なんだけど深いみたいなお店だったんですよ。で僕はこの素材の味が素敵ですねって言おうと思ったところ、味が薄いですよねって言われて、そのデリケートなこの食材の味が美味しいと思ったんですけど、味が薄いんですよねっておっしゃって、すいませんってウェイターさん呼び止めて、醤油くださいって言ったんですよ。なるほどなっていうのを思って、食生活的なところで、すみません話がめっちゃ遠回りしたんですけど、その繊細さとかデリケートさっていうのってなかなかこう貴重だと思うっていうのってハードルがあるのかもしれないなと思って。そうですね。いやでも私も今でこそオーガニックだったり自然派だったり、なるべくナチュラルな暮らしをっていうふうに、私も
心がけてっていうか、そういう風になりたくて変えてきましたし、最近知り合ったこの5年ぐらいの知り合いの方はもともとそうなんですかって言ってくださったりもするんですけど、私はそんなもともとそうだったわけではなくて、やっぱりきっかけがあって変わってきてるので、例えばそのお野菜でも普通のスーパーでよく買っていましたし、おやつってなったら大きな会社の大袋のものを買ってたりもしましたし、お昼でお弁当を持って行ったりもしましたけど、ない時はコンビニで買ったりもしてたんですね。なのでその味覚がどっちかって言ったら素材を生かした味を楽しむ味覚っていうよりも、言ったら調味料でいうタシスセソであったりとか、あと添加物だったりとか、そういうものが入っていて当たり前に慣れてしまっていたので、もしかしたらそれこそ私も10年前の自分だったら同じレストランに連れて行っていただいても醤油くださいってそれは言ってたかどうかは分かんないけど、なんか美味しいですねって言いながら味薄いなって思ってたかもしれないですね。なんか味覚って、教育だとか小さい頃からの経験値だとかっていうのもあって蓄積されていくものだったりするじゃないですか。その中でやってらっしゃる重ね煮って本当にデリケートな味ですよね、どっちかというと。そうですね。なんか塩だけで作ることができるっていう調理法なので、本当にダイレクトに素材の味そのまま感じられるっていうのがすごく大きいんですけど、作り手さんによってはもっと私はなんか凝り性で、私の師匠が船越さんって言ってすごく尊敬してる人がいるんですけど、その人が本当に繊細で美しい料理を作られる方なので、そのお料理みたいに作れるようになりたくて今の自分の料理になっていったので、それをなるべく同じ大きさに揃えて切るであるとか、包丁をよく研いでおいてから素材に向き合うというところも大切にしてるんですけど、一般の主婦の方が楽しむ家庭で家族が美味しく食べれたらいいわっていう感じで作る重ねでもやっぱりすごく美味しいっていうふうに言われるので、なんか塩だけで美味しさが完成するというか、それが本当に繊細でもありおおらかでもあり、なんかすごい豊かな食べ方ができる調理法で、その美味しさの幅がすごい広いなってすごい思います。なんか子供の頃ってその野菜だとか素材の味、魚の味っていうのがもうなんかベースでプラスどんな味付けをするかっていうことの方が大事だと思ってる時期がある。ハンバーグとかも肉の味がとかじゃなくて、かかってるデミグラスソースが美味しいみたいなそれ食べてるの調味料ですよみたいなところであるじゃないですか。なんか子供の時って男の子的な話になるんですけど、例えばガンダムとかのプラモデルとかを買って組み立てていって飾るじゃないですか。でもそれでなんか物足りなさを感じていくんですよね。でなんか子供心にですよ、大人になったら別なんですけどなんかこのライフルからビューンって音はしないのかなとか、どこが動くんだろうとか、なんかどこが光るんだろうだとかっていう、持っていくっていうところに楽しみを持ってしまう時期ってあるんじゃないかなと思うんですよね。でもそれがどんどん大人になっていくと、いやこれがいいんじゃん、この造形美がいいんじゃんみたいなところに戻っていくみたいな、なんか戻るんだ、シンプルなところに戻っていくんじゃないかなと思ってるところがあるんです。仕事でも多分そんな面があるんじゃないかなと思っていて、写真を撮ったりだとか動画を撮ったりとかするんですけど、写真の加工とか覚えると、無駄に前にキラキラした光を置いてみたくなったりだとかなんかこの元の素材がいいやつにどんな調味料を入れていってどんな風にキラキラの世界を作っていくかとか後手ごとにしちゃうんですよね。なんかね、自己表現がこれがいいと思ってしまう時期がやっぱ僕自身もあるし、でもいやそうじゃなくてこの素材そのものが良くて、じゃああとエッセンスとして自分の世界だとか足すとしたら何を足せばいいんだろうかとかっていうところにやっぱ変わっていくんですよね。なるほど。だから重ね煮もその素材の基礎の造形美みたいなところが完成されていて、それに家庭の料理的に言うとハンバーグの日もあればこういう調理の日もあってっていう風に
レパートリーがあるっていう感じなのかなと思って見てたんです。おー、なるほど。めっちゃ面白い考えでもすごいなんか、あ、なるほどって思いました。でもね、お料理も通じるところがあるかなと思うんですけど、やっぱりその素材そのものが美味しいなっていうところから、じゃあその素材をどうより美味しくするか美しくするか、食べてくれた人を喜ばせるかびっくりさせるかっていうふうに、発展していくと思うんですけど、それをこうなんか発展させることによって自分の技術がこう高まったりとか、なんか喜びが返してもらえたりとかすると、素材を生かすことよりもそっちにちょっと重心がいく時期ってやっぱりあるんだろうなって思って、でもなんか、ずっとそれで行ったりそれを極め続ける人もいるんでしょうけれども、それが言い悪いではなくて、はたといやそこに自分のエゴが乗りすぎていないか、自分がそのものを生かすっていう立場にはたとこう帰った時に、じゃあ自分がすべきことはプラスでするよりも、いかにそのエゴをマイナスして引いて余計なことはしない、必要なことだけをする、目の前のものを生かすために自分がなんか存在させてもらってるみたいなところになんか帰る時ってあるのかもしれませんね。なんか重ねにって陰と陽があったりするじゃないですか。はい、あれは日本の文化ってもともと中国から来てたりするので、中国の影響を受けているとはいえ、日本独自で生まれてきた奥ゆかしさだとかいろんなものもあったりすると思うんです。そうするとなんか日本的ですよね。そうですね、ありがとうございます。まさにその重ね煮っていう調理法が生まれたのが日本で、小川風慶先生っていう先生が長崎にいらっしゃった時にちょうど、戦争中戦後ぐらいの時期に誕生した調理法になるんですけど、本当に戦争中で長崎で空からのこう苦しみみたいなのもたくさんあったので、畑がやっぱなかなかできない状態になって、手に入るこう食べ物がほとんどなくて、一時期はもう本当に草とそれから、芋のつると根っことかそんなしか手に入らなかった時代があったみたいなんですけど、その時にでもその手に入る食材にいかにこう感謝して料理するかっていうことで生まれたそういう調理法なんですけど、持ってるものをいかにこうより良くしてやるかっていうよりも、あるものに感謝して周りとこう調和して初めて成り立つものをありがたくいただくっていうところが、なんか他のその文化とは違う日本人ならではの感覚だったりするのかなって思いますね。日本人ならではの感覚って本当に面白いなと思うんですね。自分大学が文学部の国文学科だったので、あ、そうだったんですか。だから日本の文化だとか日本のこの古典から読む感じ方だとかってあるじゃないですか。だから紫式部の時代とかだと女性が月を見上げるのがはしたないから、手置きに水を張ってそこに映る月を見るっていう奥ゆかしさがあるだとか、知らなかった。へえ、あったりするし、今やったらこう直で見たい。直で見て、わあ綺麗ですね。綺麗ね。なりますよね。はあ、そうやったんですね。とかはしたなさはしたないとか奥ゆかしさとかあるし、俳句っていうのも面白いなと思っていて、最近短歌とかもある、ものすごい制約があるじゃないですか、あれって。五七五で短歌だとしても七七、しかも季語入れなさいっていうルールが入りますよね。こうがんじがらめの中で、でも表現の深さを出すにはどうすればいいかっていうのってあるじゃないですか。だから多分重ね煮っていう表現じゃないにしても、海外でもこのレイヤードするボイルみたいなのあるわけですよね、きっとね。でもそれを料理ってなる時にきっと均等に切りましょうだとか、こうやって重ねていきましょうとかじゃなくて、すごいもっとパフォーマンス的にダンダンダンって切ってボンっていってボンみたいな感じの調理方法なんじゃないかなという、それ勝手な想像ですけど、なる中で食材のありがたさだとか感謝をしてだとか、この丁寧に切っていって揃えてとか向きを揃えてとかって、本当に日本的な奥ゆかしさとかがあるなっていうのを思ったんですよね。わあ、なんか嬉しい。それをだから体にいいかどうかっていうのは僕は深い知識があるわけではないのでわからないんですけども、
それが日本的な文化のあるものが日本的な人の体に合うっていうのはそれあるんだろうなと思うんです。そうですね。なんかそう重ね煮を食べるとなんか心と体がなんかホッとする感じっていうのがあるんですね、不思議と。で実際私の師匠が医療関係者の方と本当にそういう感じがするのがなんかオカルト的っていうか気のせいだけなのか本当に証明できることなのかっていうのを研究者の方とちゃんと調べになったことがあるんですけど、ある病院で入院されてる方に重ね煮を食べてもらうお部屋の人と食べないで過ごしていただく方と、数日だったのか数週間なのか、その調理法で重ね煮で食べてもらう方と普通の調理法で食べてもらう方とそれを比べたりだとか、重ね煮自体のエネルギー値っていうかオーラだったりなんかそういうのを測定されたことがあられるみたいなんですけど、重ね煮っていうのを食べると内側からやっぱり巡りが良くなったりとか、実際体温が上がったりとか、あと緊張がほどけてちょっとホッとするような感じがあったりっていうのが実際データとしても取れているそうで、でそれが日本人ももちろんなんですけど、おそらく海外でもその海外の、その土地の食材をその土地の方がありがたく食べるっていうことをなさったら同じことが起こるんだろうなっていうふうにそれはなんとなく思ってますね。そういうもちろんそのデータとして取れてるっていう部分もすごく大事なことだと思うし、でも多くの人が気のせいだっていう部分もすごく大事だと僕思ってるんですよ。気のせいってめっちゃ大事じゃないですか。そう気ってねそれも元気でもそうだし、勇気でもそうだし、なんか気配でもそうだし、そうですね、気を使う感じって。そうですよね。この前あるホームページの最終の納品前チェックに行ったんです。でそこは健康系のものを扱っていらっしゃる会社さんで、社長さんがもう80歳近かったんですよ。そうなんですね。でその方がウェブのことは分からないけども最後に話をちゃんと聞いておきたいっておっしゃって、でこの前お会いしてきてプレゼンをさせていただいたんですよ。でなんかね偉そうな態度を取られる方ではないんですけど、若い時の勝慎太郎さんみたいな感じの凄みがあって。迫力がありそう。迫力が多分そのお客さんの前とかで、話を提案してる時とかも優しい雰囲気なんだと思うんですけど、お仕事の場でこちらプレゼンしに行く立場で本当にできてるのかお前はっていうのをジャッジする時間だったので、すごく丁寧な方だったんですけど、やっぱね緊張感があるんですよね。それって一言では言い表せないけどやっぱ気配とか気とかっていう部分ってあるんだろうなと思うんですよ。でそこってなんかそのデータでじゃあ何秒待てばいいのかとかどのトーンで話せばいいのかとかっていう話じゃないじゃないですか。そこってできないですね。その人の生きてきた過程であって経験値であってっていうのってこれやっぱ気だと思うんですよ。これってめっちゃめちゃ大事だと思うんですよね。だからその重ね煮が健康になる気がするっていうこの部分って実は確信なんじゃないかなと思うんですよね。めっちゃ素敵。いやすみません、なんか偉そうな話。なるほど。でもそのなんかなんだろう、今ね私たちこの現代に生きていてなんか数字にできることデータで出せることもたくさんあるので、それを頼りに判断することも大事だとも思うし、客観性を持たせるためにもそれを出していくことも必要だと思うんですけど、そのなんか直感だったり第六感だったりとか、その気のせいっておっしゃってくださった気に相当する部分見えないところを大事にするっていうのをなんかこれからは改めて大事になんかしていったらいい、その部分になんかちゃんと見えるところも大事だけど見えないところもあるっていうところを認めてどっちも大事にしていくことがこれからの時代にはなんか必要な気がしますね。そうですね。で、それが問いかけられる時代にいやおうなくなりましたよね。なんか、そうですね、今回コロナウイルスの影響があって、ウイルスっていうのはこの見ようと思ったら見えるんだけれども、一般的には感じることがないし、見えないものですよね。一応ジャンルとしては、それにこんなに支配されるという世界になっているじゃないですか。だから見えないものの重要さとか価値だとか危うさだとかっていうのを改めて感じなきゃいけない時代に入ったんだろうなとは思います。どう捉えるかっていうのもあるでしょうね。
そうですね、なんか最後の方のまとめ的な話になってきますけど、はい、今チャクラリストさんと一緒に仕事をしているんですよ。はい、なんか上からあとパワーの7つの色に分かれたポイントがあって、こう下から上に成長していくんですよみたいなやつなんですけど、エネルギーだとか、そういう哲学だとかいろんな要素がある中で、あれって学問だなってすごく思うんです。面白いお話です。この大難チャクラは対になるのがここなんとかチャクラなので、ここを強めようと思ったら絶対ここ押さえとかなきゃいけないだとか、で色のバランスでいうとここがあってここがあってみたいな、この対になるのがこうでっていう相関関係の中で絶対値の個人を話をしていくので、そういったのって面白いなと思うんですよね、なんかね。だから重ねにっていうのも、学問的なのに近いなってこの収録させていただいて思っていて。あ、本当ですか。なんかこう切り方的にはこうですとか、重ね方的にはこういうものから重ねていきましょうだとか、普通にやるとじゃあ美味しく作るにはどうすればいいかだとか、調味料はこうでこうでっていう表面的な話になりがちなところを、重ねにっていう学問的なジャンルがあることによって、それが知ってるのと知らないのとでは全然その作れる料理が変わってくるっていう部分があるなと思うんですよ。だからそのチャクラの時も話をしたんですけど、一個のフィルターなんだなっていうのが思うんですよ。重ねにってなんかこうやらなくても正直いいことだと思うんです。でもそれを知っていて取り入れてみるというフィルターをかけることによって見えてくる世界が広がるっていうのを思っていて、なんか自分の話ばちょっと長くなってすみませんあれなんですけど、カメラ写真を撮るので、焦点距離とかっていうことをよく考えるんです。でカメラって、見えてるのをレンズで逆転させて、こう見えてたものをこう集約して反転してセンサーで記録するんですよね。あれでじゃあこの焦点ってどこなんだろうっていうのでこうクロスしてるんですよ。でここを作っておかないと実像が映らないっていうのがあるんですね。これっていわゆる絞ってるんですよ、ここで、クロスしてるので、っていうところを作っておかないと月に見えるものがないっていうのがあるっていうのと、あとこれ別の話またこれしたんですけど、さっきの俳句の世界もそうで、すごい壮大な表現をしようと思ってるんだけど、それを伝えようと思うとめっちゃ長い時間語らなきゃいけなかったりとか、情緒的な時間になったりとかするわけじゃないですか。その話長くないとか、2回聞いたけどみたいな話になるわけですよね。でもそれを俳句にフィルターかけて集約することによって、2回聞いてもそうなんだっていう言えるし、だって百人一首なんて何回も聞かれてるわけですよね。そうですね。でもあそこの一句に彩られてる世界って、文字の中で収まりきらないぐらいの世界観があるわけですよね。だからここに一回集約することによって見える世界が広がっていくっていうのって面白いなと思っていて、重ねにっていうフィルターを作ることによって料理の世界がまた別な形で広がっていくっていうのはすごく思ったんですよね。楽しいそれ、っていう要素があるなと思って聞いてました。ありがとうございます。なんかまた私自身違ったなんか見え方でこれからまたなんか楽しめそうな気がします。楽しみ、今後の展開がますます海外もね今そうですね、楽しいですもんね。実際そのね水野さんに撮っていただいた重ね煮の基本を学んでいただく動画も今、イタリアの方とニュージーランドの方とインドネシアの方で国籍は日本人の方なんですけど、遠く離れた地の方にも見ていただけているので、そこからさらになんかその国にお住まいの方がその国に生きている、そこで育っている食材を使ってなんか重ね煮をするっていうところにもなんか触れ合っていきたいなってすごく思っていて、なんか地球レベルでというか、その土地にあるものをそこの土地で生きている人たちがありがたくこう感謝して命をいただくっていうことになんか立ち返るというか、すでにやっておられる方もたくさんいらっしゃると思うんですけど、もしなんか都会的になっていたりとかなんかチンってしたりこう炒めたりパックだけでそれが食べ物でカロリーとかグラムとかの方が大事、命そのものに対する敬意だったりとか感謝をちょっと
二の次になってるかもしれないっていう人たちがなんかいて、それでこう何か生活のこう豊かさとか幸せとかがはてなってなっているのであれば、目の前の食べ物に今日のこの一本の人参に椎茸に玉ねぎに感謝するっていうところから、あ、そうだ、そもそも私たちはこの食材をいただくことによって生かされてるんだっていうところとか、食べるのって楽しいなとか美味しいなとか、これが育った土地はどういう環境だったんだろう、じゃあそこに生きている他の多様な命ともどうやっていったらこう共にお互い幸せな風に生きていけるんだろうとか、そういうふうに思える人をいろんなところになんか増やせたらいいなっていうか、仲間が増えたらいいなって思いますね。楽しいですよね、そうやって広がっていくのって、なんかその世界いいなってはい、すごい楽しみです。はい。でこのインタビューがゆるって終わっていくっていうのが毎回決まっているので、はい、こんな感じで笑いながら多分音楽がかかってフェードアウトしていくみたいな感じになっていると思います。はい、お時間いただいてありがとうございます。こちらこそありがとうございました。